彼の名は中二君。今回はプノンペンからシェムリアップへ向かう。途中で大型バスに乗り換え目的地へ。シェムリアップに着いた彼は早速グラブトゥクトゥクの営業に遭遇。少し警戒しながらも良心的な価格でふっかけられることはなかったので依頼。中二君、これくらいの英語はもうマスターしておこう。このホステルは数ヶ月前にオープンしたばかりで、なんと中二君が第1号のゲスト。プロモーション中ということで破格のプライベートルームをゲット。部屋も綺麗でスタッフも親切。この居心地の良さに中二君は思わず長期滞在。しかし少し奥まった立地のためか、滞在中に他の宿泊客はほぼゼロ。穴場のホステルというわけだ。プールもあり、深さは180センチ。アーティスティックスイミングの練習に励むには最適だ。シェムリアップを歩けばふと目に入るラーメン宮崎。元ラーメン屋店長の中二君はがぜん興味が湧き入店。店員に話を聞くと日本人オーナーが経営しているとのこと。インタビューを試みたが訪問時には家で寝ているとのことでラーメン対談は実現しなかった。店は女性スタッフ2人で切り盛りし、英語は苦手なようだが接客は丁寧で店内も清潔。やがて醤油ラーメンが到着。これが中二君にとって初の海外ラーメン体験。トッピングはチャーシュー、白ネギ、味玉、そして海苔。チャーシューは柔らかく火加減も絶妙。麺は中細縮れ麺で茹で加減もバッチリ。スープはあっさりして甘みがある。一口食べるが味は可もなく不可もなく。よく言えば普通、悪く言えば高速道路のサービスエリアの上位版ラーメン。だがカンボジアでこのクオリティのラーメンが出せること自体称賛に値する。
中二くんも実はいつか海外でラーメン屋をやりたいと夢見ているが、材料調達の難しさを考えると現実には高いハードルが待ち受けている。しかし自分の店を海外に持てるということは確かに大変だが、やりがいのある仕事だと思う。そういう未来も悪くない。現地の食事に飽きてきたら、このシェムリアップのラーメン宮崎であっさりラーメンを試してみるのもおすすめだ。街でパン屋を発見したので早速購入。敵意むき出しのチワワが中二くんに牙を向いている。感情を読み取るのが難しい。その後にドラゴンフルーツのスムージーを購入し、パンを頬張りおやつタイム。食後は軽い運動を兼ねてジムに飛び込み筋トレ開始。ここでは1回たったの1ドル。設備も申し分なく、カンボジアの猛者たちが黙々と鍛錬に励んでいる。夕食はナイトマーケットでインスタントヌードルに米を混ぜ、具材をトッピングしたアレンジ料理をいただく。味は残念ながら今一つ。また会おう、諸君。